皆さん、おはようございます。榎本美沙です。今日はいつもと違ってナレーションの形でお話ししますね。以前、モーニングルーティーンが流行った時、乗り遅れました。コメントでリクエストもいただいていたのに、すみません。言い訳なのですが、それには理由がありまして、朝が苦手なんです。なので、私のモーニングルーティーンなんて、と思っていたわけです。でも、だとしたら逆に、朝が苦手な人には参考になるのかもしれない。そんなことを思って、ようやくやることにしました。いつもリアルに作っている、遅く起きても作れる、時間をかけない朝ごはんです。よければ、ご覧くださいね。そうそう、いつもより顔が暗いんですけど、決して不機嫌なわけじゃないんです。まだ起きていないだけなんです。怒っているわけではないので、安心してご覧いただけたらと思います。とりあえず朝起きたら白湯を飲みます。ちなみにこのマグカップは塩川泉さんという方が書いたビションフリーゼというワンちゃんが書かれているマグカップ。ビションフリーゼは昔祖父母のお家で飼っていたコータという犬がいて、それが大好きなのでつい見惚れて飼ってしまいました。お気に入りのマグカップです。朝白湯を飲むと、眠っていた私の体が、ああ、朝という気がして、ようやく体が起床します。葉野菜は何かしら食べたいので、いつもレタスだったり、ベビーリーフだったりを用意します。でも、レタスの水切りを朝からやると洗い物が大変なので、夜のうちに洗って水気を切っておいて袋に入れています。なので朝はガスだけでできます。サラダスピナーって本当にいい感じで水気が取れるのでおすすめです。ちょっと場所は取ってしまうんですけれども、うちでは毎日活躍しています。次はお味噌汁。お味噌汁はほぼ毎食飲みますが、朝のお味噌汁は勝手に名付けた注ぐだけ味噌汁のことも多いです。注ぐだけ味噌汁はその名の通りお湯を注ぐだけのお味噌汁。美味しいお味噌だとこれで十分美味しいです。ちなみに今日は自家製の小豆味噌。小豆味噌は白味噌仕立てに仕立てていて、塩分が控えめなのでたっぷり入れても美味しいです。マグカップで作れるのも手軽かなと思います。今回は酒粕も一緒に入れます。あ、酒粕は微量なんですけど、アルコールが含まれているので、気をつけている方は気をつけて取るようにしてください。ちなみに今日はパンなんです。それでも我が家はお味噌汁は欠かせません。次は黒酢。我が家は毎日黒酢を飲んでいます。今回のは鹿児島県福山の坂本の黒酢。現地にはお邪魔したことがあるんですけれども、青空の下で黒酢が作られている壺がずらーっと並んでいるのは圧巻の風景でした。水でしっかり薄めて飲みます。
我が家では黒酢毎日飲んでいますけれども、夫の人間ドックの結果がちょっと良くなったんですよ。個人の感想なんですけど。朝はタンパク質もしっかり摂りたいので、卵を食べることが多いです。ゆで卵だったり、スクランブルエッグだったり、今日は目玉焼きを作ります。トーストってどうしてこんなに幸せな気分になるんだろう。今日は何トーストにしようかなというのも朝の楽しみの一つです。今日はピーナッツバターにも見えるこれ、実は白味噌です。味噌トーストを作ります。自家製の白味噌を塗ったトーストになります。我が家の白味噌は塩分控えめなのでたっぷり塗っていますけれども、普通のお味噌で作る場合は薄く塗り広げるぐらいにしてくださいね。あ、トースト推しみたいな発言をしてしまいましたが、ご飯の日ももちろんあります。目玉焼きは蓋をしない派です。黄身がきれいに仕上がるからです。というのは言い訳の一つで、蓋を洗わずに済むというのも嬉しいのです。そうそう、でも塩は美味しいものを使います。今日は鹿児島の坊津の花というお塩。まろやかでとっても美味しいお塩です。胡椒もミルでひいていきます。だって塩コショウを美味しくするだけでとっても美味しい目玉焼きに仕上がるんです。トーストもいい感じに焼き上がってきました。トースターを開けた時に広がる味噌の香りが、なんとも幸せな気持ちになります。味噌トーストはバターをのせるのもおすすめです。でもバターは私は今はのせません。少し溶けきる前のバターが好きなので、後で乗せて食べています。刻み海苔があっても美味しいです。そしたら先ほどの注ぐだけ味噌汁にお湯を入れて溶き混ぜれば出来上がりです。サラダに少しオリーブオイルをかけて、これで我が家の朝ごはんは出来上がりです。食卓に並べて食べていきます。
いい香りに囲まれて、今日も美味しい朝ごはん、幸せですね。皆様、朝が苦手な榎本美沙のモーニングルーティーン、いかがでしたか？本当に簡単にできるものばかりなので、もし朝が苦手だという方にも参考にしていただけたら嬉しいなと思います。これからもいろんなレシピもご紹介していきますので、そちらも参考にしてもらえたらとっても嬉しいです。いいねボタン、チャンネル登録もお待ちしています。ごちそうさまでした。今日もいい日になりますように。